сломать его волю. Нужно сломать его разум. Ты не думаешь, что можно сражаться? Я сломать человека так, как ломают лошадь или собаку. そういえば札幌の、うん、札幌のねなんかイベントライブイベント荷物検査あったのね。まあ来た人はわかると思うけども、でなんかまあ俺とか青春ポテトフライ目的で今回のイベント参加した人とかはまああるもんなのかなみたいな感じで思ってたかもしんないけど、やっぱりね爆破予告が来てたの。これイベント終わったから言えるんだけど、爆破予告来てて、で警察に相談して結局なんだっけな、山本ゆりやっていう名前で来てたの。だから手荷物検査して、でそれとね、それとちょっと前イベントの前々日ぐらいかな、そう札幌のパルコで爆破予告あってね、客全部出してね、店丸一日できなかったの。あれ全く同じ文章だったの。多分もうなんか 99% 同一犯、うん、そう札幌ファクトリーとかも多分同じなんじゃねえかっていう、だからニュースになってもうどえらい騒ぎになってたの、うん、こういうことやばいよ。だからいやもうマジで本当になんか捕まってほしいよね、うん、どう超えてるんだよ。なんか向こう側のそのなんか名前とかわかんないけど、文章が同じだったらまだ捕まらないの。多分相当時間かかると思う、うん、なんでそんなこと平然とでき、ね、ノーノーとできるかっていうと、多分捕まんないようにやってるってことなんだよね、海外のサーバー経由してみたいな。だから警察もね、なんか一発で特定できない状態作ってやってるはずだから、うん、だから結構難しいっていうね。With the